1位になりたかった。動ける子ついてほしいです。至らない点が自分にあって、お店ともコミュニケーションが取れなくて人間不信になっちゃって、ああ無理って。だってナンバーワンだから京子ちゃんは。いや私なんかよりも全然売り上げあるからいらないじゃん私みたいな。大事な方なんで、京子さんはね、僕だけで話を進めていくのもと思っていたので、一回今の京子さんの心境をね、ママに聞いてもらって、っていうのが今日の趣旨ではあります。はい。わかりました。はい。なかなか、うちの女性があんまり合っていかないっていうのも実はちょっとあるんですよね。売り上げのね、ナンバーワンの子たちをこうゼロヘルプの子たちと同じように使うのはっていうのは多分あったと思うんですけど、そうですね。で席とかでも京子さんつけるとね、京子さんついてくれるんですかっていうようなコメントとかもあったので、逆にそれがちょっとプレッシャーになっちゃったのもあるよね。待機が多くなっちゃって、入店する前に一度ママと平出さんとあと顧問だったりとか、今組数少ないんで1年後じゃ7円でママできるぐらいの組数欲しいです、頑張ります、ゼロヘルとして頑張りますみたいな感じで入ってたと思うんですけど、入ってからだんだん席つけないこと多いなって思うようになっちゃって、さんの売り上げのためにここに、いる感じに、ちょっとこう席に着くことが少なくなっちゃったから、本来のねしたかった仕事の仕方とちょっと違うのがちょっと精神的にこうしんどいなと思うようになったのかな。リクエストかからないのは多分私にも至らない点結構あったと思うんで、でもじゃあそれ挽回しようって思ったりとかしてもチャンスが2月ないなと思って、その至らない点って平井さんってどんなところだと思うんですか？至らない点、やっぱりね、どうしてもヘルプで入ると結果というものを求められることもあるので、なんだろう、やっぱり自分の自客のお客様以外の席についている時にどれだけこう信頼関係が築けるかとか、一番分かりやすいのはやっぱ同伴なんですよね。テーブル上でうまくやっぱりして今度この子とねゆっくり話してみたいなみたいな形になると、やっぱり同伴とかアフターという場所でお客様からの声がかかることが多くなるんですが、どうしてもやっぱり京子さんも一歩下がってしまうことが多かったので、なんか下手ではないんですけどね、決して。やっぱりなんだろう、ヘルプで入った時って瞬時にこうテーブルの自分のやるべきことをやっぱりこう見つけなきゃいけないんですよね。ドリンクの作り手に回ったりとかにするのか、もう今日のメインのお客様と会話をしなきゃいけないのか、今は話を私がするべきなのか、聞き手に回るべきなのか、なんかそんなところをやっぱり、でもこれって経験でしかわからないところもあって、ね、時間と経験が必要であって、そこにたどり着く前に折れちゃったのかなとは思いますけどね。最初の動画で逆だったじゃないですか。自分のお客さんが来ていて、ヘルプの方がそこを作らない、チェイサーとかハイボール作ってくれないんで、抜いてもらって違う子つけてもらっていいですか？ダメだよ、動けない子はいらない。立場が逆になると、またそれができなくなっちゃうんですよね、やっぱり。それは多分誰しもあるとは思うんですけど、緊張もあるのか、初めての席なんかやっぱり喋れないとか、お酒は飲めるんですけどあんまり会話が進まないとか、ってなってくると結構係からはね、
あんまりリクエストが書かなくなってしまったりっていうことはありますよね。使っていただいたんだと思うんですけど、ちょっと寂しい気持ちにもやっぱり若干なっちゃって、はい、なかなかナンバーワンの女性はね「アフターお願いします」から多分みんな軽々しく言えなかったと思うんだけど、本人はねもっと行きたかったというか、一回ちょっともう心折れちゃって、売り上げ上げたいとかも今そんなに思えなくなってきちゃったのもあって、ちょっとまだ早かったのかなと思って7位に入るのが、ちょっと退店できたら退店させてもらって、また機会があったらまた戻ってこれたらいいなって今思ってます。次のお店が決まったら教えてもらえたらお花出したりとか、出してよければ、はい、あとね、私もお客様と一緒に遊びに行ったりとか、はい、できたらいいなと思うので、はい、銀座村だからね、はい、やめてもなんかしょっちゅうなんか「あ、おはようございます」とか道端でしょっちゅう会うし、美容室であったりとか、あとお客様もつながったりとか、またこれからもねいろいろあると思うので、ね、よろしくお願いします。同じ銀座の仲間同士、よろしくお願いします。お願いいたします。ありがとうございます。ご縁がなくなるわけでもないですし、そうそう、ね、銀座村だから、はい、場所は変われど、そうだよね、アフターゴールドね、いうこと。わかりました。そうですよね。でも、ちょっともう、その次の移動先までついてっていいですか。お話を聞きたいです。ちょっとさらっとしすぎじゃないですか。黒服からしばらく話は、定期的にちゃんといろんな情報入ってくるというか報告あるので、いろいろ聞いてたんですよね。だからもう気持ちは変わらないだろうなっていうのはあったので、あと彼女のためにもきっと今の状況はあんまり良くないのかなっていうのは黒服とも話はしてたので、ママとは事前に話はありました？京子さんの予定と合わなかったり、ママとの予定も合わなかったりっていうので、そこは僕はちょっと間に入って、今京子さんちょっとこういう状況でお話をさせてもらってますっていう途中経過は伝えてはいたんですね。もともとうちに入ってきた時に前のお店でちょっとあんまりママがお席つけてくれなかったりとか、あんまり座るところがなくて。前のお店でもそうだったんですか？そうなんですよ。それが彼女が移りたい理由だったんですよ。で、7円に来ても同じことを繰り返してしまっていたんですか？そうですね。結果的に同じような感じになってしまったかなというところがありますよね。だとすればそこをフォローしてあげるのはやっぱりお店ですよね。そうですね。もちろんそれはね、お店の方で見ていくべきの話ではあるんですけど、やっぱりいろんなチャンスを与えていろんな席についてみて、でもそこでやっぱり次にリクエストが入んなければなかなかじゃあって毎回つけれなくなってきてしまうのも実際なんですよね。あれだけね、やっぱり売り上げ持っていると自分の席メインっていうふうに思うじゃないですか。でも組数がねそんなに多いわけじゃないから、もちろんヘルプにつく時間っていっぱいあるんだけれども、やっぱりナンバーワンの女性をなんか私の席呼んでみたいなことはそんなにしないじゃないですか。私なんか呼んじゃいけないって思うじゃないですか。なのでみんな呼びづらいでしょうし。でもこれが例えばゆかさんだったら、ゆかさんナンバーワンでしたけど、でもね他の席にもついてたし。そうですね。ある程度長かったしね、ゆかね。私別にナンバーワンとかじゃなくてまぐれですみたいな、そういうなんかキャラだったのと、ただやっぱりねヘルプの子たちはゆか呼べなかったと思いますよ。ナンバーワンの姉さん自分の席になんか「ゆかさんついてくれていいんですか?」みたいな、逆につくと
初日で結構ガーンって頑張っちゃったんで、なんか引いちゃったっていうか、まあできるでしょみたいな。だってナンバーワンだから京子ちゃんは。いや私なんかよりも全然売り上げあるからみたいなことを席とかでも全然言うし。メンタルこうやっぱり強く自分でしていかなきゃいけないから、復帰したかなと思っていたら、まあこんな感じですよね。だから復帰しきれてないというか、さっきの話聞くと復帰したんだけど、やっぱりちょっとお席前よりつけてもらえなくなってるし、ちょっともう難しいかなって判断に至りましたっていうところだったから、まあ、そこをねちょっと気づけなかったのは私もあれですけど、ママとして話を聞いた時にあれ甘えてますか？そうだね、判断は早いかもしれない。その残っていくためにじゃあどうしたらいいんだろう、自分がどう変わればいいんだろうとかっていうことももっと考えてもいいかもね。もう退店をもう自分の中で決めていっちゃったりとかっていうところですか？そうね、やっぱりもう決まっていたもんね。甘えてると言えば今そうね、そうやって考えていくと、まあどこでも自分は取ってもらえる数字があるからっていうのはあるでしょうね。それを甘えと呼ぶかどうかだけれども、私をもっと必要としてくれている店はあるんじゃないかっていうふうに思うんだろうけども、そうね、今私もこうやって話してて気がついたんですけど、そうなんだろうけど、でもどこに行っても同じことになっちゃうかもしれないから、自分がある程度変わらないといけないよね、きっとね。その時期だったね。僕は引き止めるものだと思ってたんですけど、だけどね、ママがすごいこう京子さんのことを気にしているのは僕も分かってましたし、京子ちゃんどうだったかなとか、アフターとか行っても、ね、あんまり遅くまで行かせないように早めにこう様子見に行ってあげてとか、すごい、京子さんのことをこう、ね、直接行かないけど、なんかやっぱり自分の娘たちのようにすごい気にされてるなっていうのを感じていたので、だけどあんまりママとこう対面でゆっくり話するとかいう機会はママも忙しいですから、まあ、ママもやっぱりねそういう経験をしてきて、ね、今のこう地位を築いてる方なので、なんか同じ匂いを感じたんじゃないですかね、自分がこういろいろと移っていく時の、多分僕らにはねちょっと見えない何かが見えていたのかもしれないですけどね。前に伊佐さんが言ってたことなんですけど、銀座の女性はみんな店を移るのは、まあそれは普通だと。でも、その店の在籍期間が短いと信用を失ってしまうと。そうですそうです、それはあるね。で京子さんに至っては3ヶ月ちょっとじゃないですか、今回。そうですね、それはあるね。ちょっと私そう不運続きだったところあるんですけど最初。でも途中からちゃんと3年以上働くようになって、長いところはもう 7,8 年いたりして、もっといたかいたりもしたんで、なんとなくそれもね分かるようになってきましたもんね。そう考えるとやっぱりそうあんまり映ってると自分のネーム下げることになっちゃうし評判ってあるんですよね、銀座って。そう考えたらそうだね、やっぱり自分が変わるってことも気がついて食らいついて残るべきなのかもしれないですね。それちょっとアドバイスします今気がついたから、ちゃんと次の店は絶対やめんのよって。誰がどのお店って僕は実はあんまり気にしてなくて、それはいいのか悪いのかですけど、僕団体今まで担当した子たちと全員つながってるんですよ。一番最初に担当した子からスタートして、天チもしかり、何かあっただけ相談してくるので、そんなのでもいいなと思ってて、でもやっぱそういうご縁があって、担当して、その期間だけでも一緒になんかこう、目標を決めて頑張ってた仲間がそう出てきたからって言って、それをじゃあもう担当じゃないからバツなんて切るのもなと思ってるので、昔の担当に頼ってきてくれるって嬉しいじゃないですか。でも一回ここに入ってねやった仲間はみんなファミリーなんですよ。もう7大ファミリーなので、
こは忘れずにね、堂々としていってほしいですよね。7位にいましたって言ってね、どんどんさらに羽ばたいていってくれて、ママになってくれてなんてね、嬉しいですね。ありがとうございます。